13日中日10から8阪神、バンテリンドーム名古屋。中日、涌井秀章投手が緊急降板した。初回を三者凡退で投げ終え、2回のマウンドに上がった直後だった。投球練習でマウンドから1球投じたが、大塚投手コーチとトレーナーに付き添われてマウンドを降りた。当初の場内アナウンスでは、手当てのためと説明されたが、そのままドラフト5位、羽生への交代が告げられると、場内はどよめきに包まれた。ベンチへ下がり、立浪監督と話す涌井、写真。試合後に立浪監督は肩の張りを訴えたと明かした。しばらくダメでしょうから、痛いですけれども、いるメンバーでやりくりします、と話した。2軍調整となる見込み。涌井は7月3日の巨人戦、前橋、で5回途中4失点。蒸し暑い屋外球場での登板で、熱中症の症状が出たため緊急降板。中9日での出直しマウンドだった。